今日は私のタネシ取り場にタネシ取りきました。ちょっと1週間ほど遅いので、だいぶ水がなくなってタネシがこんな感じです。だいぶ小粒ですね、今年は。そうですね、これみんなタネシです。これすべてタネシ、タネシですね。これタネシ、みんなタネシ、あっという間に集まります。この、田んぼの水の吹き出し口のところにいっぱいいて、ちょうど田植え、稲刈りのちょっと前になると水を切られていっぱい集まってます。そこを簡単にすくうだけです。まあ軽く100キロはいきます。これが1キロ5列あるんですけど、多分1キロのうちの500メーターで100キロぐらい行って終わっちゃうと思います。だから本当は毎年きれいに掃除しないと次の年タニシの死体だらけで大変なことになっちゃうんですけど、ちょっと取り切れないかもしれないですね。はい。で、今まで3回ぐらい職務質問されてますね。通報されて、でおまりさん来て、おまりさんが来て、何やってんだっつって、タニシ取ってます、嘘だろうと言われて、いや本当ですって、タニシを100キロぐらい見せて、うわすごいやーつって、許されてるパターンが多いですね。いつもそんな感じです。なんか中国人がこの辺のなんか色かよくわかんない真鍮だかなんか取りに来るのが流行ってたみたいで、それで通報、散歩してるおじちゃんおばちゃんが通報するんですね。で、農家のおじちゃんとおばちゃんには、じいちゃんおばあちゃんには、ここまで綺麗にしてくれるんで助かるって言われてるんで、まあここのゴミさらいですね。結局これゴミさらってこっちの方にタニシをポイポイしてるんで、私はそのゴミさらいの手伝いをしているような感じですね。もう取り切れないでやめます、これで。で、次から次に同じパターンですね。こっちもいっぱいいますね。こっちはザリガニもいますね。でもこれザリガニはここに入ってると死んじゃうんで、そっちへ逃げた方がいい。おい、お前も逃げた方がいいか。この辺のザリガニなんかカラスか、カラスですね。こう尻尾だけ食べるか、尻尾だけ食べられちゃってますもんね。このタネシも取ります。でちょっと1週間やっぱちょっと遅かったですね。ちょっと土に少し潜ってるような感じと、少し死んでる匂いがしますね。ちょっと臭いような感じ。これ見てくれ、タネシだらけだ。今年はちっちゃいな、このタネシ。すごい綺麗な、これ全部タネシの層、タネシの層だった。拾いきれないから他行きましょう。他もいっぱいいるんで。うわこれメダカがいっぱいいますね。これいつもはメダカをこれ救出室からタネシ取るんだけど、ちょっと少なすぎだな。メダカも逃げ切れずにいっぱいいます。でザリガニをここから逃がしてあげましょう。はいはいはい、カラスに食われちゃうぞ。ザリガニを毎年救出作戦するんだけど、ここじゃない場所で山ほどいるんで。メダカがね死んじゃうからな。メダカも逃げ切れずに、他のとこなんか何千匹何万匹って言いますからね。だからタニシ取るのは心に痛いんですよね。メダカがいるから、だからいつも一回メダカをすくって、メダカを川に返してあげてから。見てください、このタニシの量、一面タニシ、こん中もタニシだらけ。よし、全部掃除するか。はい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 、うわタニシがすげえいる。よいしょ。Oh.
そしてこの中、おお、全部タニシ。ああ、うわ、すごい土壌がいっぱいね。ほら、土壌だらけ。タニシ、5センチぐらいの厚みでいますね。ちょっと遅いな、やっぱ取るのが。少し死んでますね。ああ、ああ、土壌もかわいそうね。これで綺麗になったね。よいしょ。まあ、また細かいの多少は残しといた、ね、この中ほぼ綺麗。後で車で回収しに行きます。100キロぐらい取れるんで、取ったそばから持ちながら歩くのは無理なんで、毎回毎回後で最後車で回って回収しに行きます。で、分かりやすい道路のここにちょっと置いといて、はい、次。取るタイミングを間違えるとタニシがいなくて、みんないないいないっていうだけで、取るタイミングさえ間違えないとか、タニシなんてどこにでもいると思うんですよね。どこの県にも、東京の23区以外にはいると思うんですよ。田んぼがあれば、空中散歩してるとこにも、まあ、それなりにいますからね。バッタはイナゴもいないんですよ。ここら辺も空中散歩してるから、だいぶ田んぼが広いから死んでるんだけど、まあでもタニシはいますね。イナゴはこうやってでもめったに見ることないね。もうイナゴはよいしょ、よし、おいおい、タニシじゃない、ザリガニ、まあ言っとけ。うわ、ほら見て、土壌が干からびて死んでる。逃げ遅れたのか。ほら、このタニシの層は相当タニシだね。おい、10センチ以上タニシ。でもタニシ、ほら、これみんなタニシ。おい、すげえタニシ。おい、こんな状態なんだけど、どこでもこんな感じなんだけど、水があると、だからあっという間に終わるんだけど、うわ、これあじいちゃんもあちゃん、そういうの大変、タニシだらけだもん。もういっぱいになっちゃった袋が、ダメだこれ、新しい袋が。すごいぞ、すごすぎる。ここだけで20キロぐらいいるね。だいぶ下の方行くとちょっと死んでる匂いがする。遅いからね、もっと早く死ねば酸素不足で死ななくて済むんだ。ちょっと待ってよ、よし終わり。あとで分かんなくなって、この袋取り忘れる時があるからね。よいしょ、よいしょ、よし、車で回収。もう疲れた、俺終わり。あれ、やべ、終わりが来たよ、こっち来るかな。終わり来た。いやー怖い、通り過ぎた。終わりがいる、チカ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 。また俺に通報されて俺のとこに来たかと思った。怪しい人が何かやってるって、違うみたいに通り過ぎていったから、また油断してくるかな、それは分かんないけど。お前にも田んぼがどこが田んぼだか分からないからね、こんだけ広いと。
どこで俺がタニシ取って怪しい人だか分かんない。俺見てこの高原、広大な田んぼだらけ。あ、お前らもどこにいるか分かんない。もしかして俺じゃないな。帰ろう、疲れた。